lightweight. Important factors to keep throwing. Very smooth to roll. Still improving.前回の動画で分解したアルデバランをベアリング追加しながら組み立てます。もともと相当巻き心地は良かったのですが変わるのでしょうか。とりあえず大物の部品はいつもの液体で洗浄します。他のリールでも使われますが未だにこのシムみたいな部品がよくわからないです。小物はパーツクリーナーです。丁寧にやったつもりでも意外と汚れは残るので綿棒なども使えます。組み立ては分解の逆の手順ですので特別なことはありません。ただ組み立て順序を分解時から変えると後から付けられない部品が出たりしますのでそこは注意が必要です。この動画通りに組めばそんなことはないので参考になれば幸いです。動きの硬いダイヤルにグリスアップしておきます。回転部そのものに塗ってないので期待はしてませんでしたが意外と回しやすくなりました。未だに用途不明のプラスチックのシムですが防水も兼ねているのでしょうか。新品の時からグリスが塗られてます。ハンドルを組み立てます。私がいつも組み立ての際に注意することなのですが、分かりやすい部分から組み立てを行います。理由は部品やビスがたくさんあるとどこにどれを使っていたのかわからないからです。先に分かっているものを組み立てて部品を消化していくことで迷いが減ります。ノブの回転はオイルとオフで若干良くなりました。シムの厚みを変更することでもうちょっと良くなると思いますが体感できるほどではないと思いますのでこのままいきます。ここが一番組み立てに苦労したと思います。スプリングによる可動があるため単純ではないです。外さない方が無難かもしれません。今回の動画の目的の部分です。ベアリングの規格は740のものが入ります。ハンドルノブとかと同じサイズです。
ドライブギアのシャフトのベアリングはシマノがグリスを塗っていましたのでグリスにしました。他のベアリングは全部オイルです。ドラグワッシャーは洗ってないですがグリスを少し塗っておきます。スプールについているベアリングは今回外してないのでそのまま洗浄と注油のみです。完成です。巻き心地に関しては全然変わってないですね。まあそんな気はしていました。今までいろいろなリールにベアリングを追加しましたが一番わからなかったです。それだけ初めからいいものだったってことでしょう。時間と若干のお金を使いましたがこのリールの凄さを知れて逆に満足しています。Bye.